皆さんお疲れ様です。お酒と旅するマーです。今回は宙吊りの電車湘南モノレールに乗って冬の江ノ島を探索します。それでは一緒に行きましょう。はい、今大船駅に来ています。これから初めて湘南モノレールに乗りたいと思います。大船駅には初めて降りたんですが、結構栄えてて住みやすそう。大船駅から江ノ島を結ぶこの湘南モノレールに乗ります。そろそろ電車が来ます。優先席付近ではこちらの湘南モノレールは最高速度 75km、 まるでジェットコースターと呼ばれるモノレール。激しいアップダウンがあったり、トンネルやカーブ、まるでアトラクションのようなモノレールなんだそうです。日本には2つしかないそうで、もう1つは千葉にあるみたいです。それでは14分間なのですが、湘南江ノ島まで行ってきます。ご乗車ありがとうございます。この電車は湘南江ノ島行きです。席はこんな感じになっていました。4人で乗ったら楽しそう。実はね、私ジェットコースターが苦手です。大丈夫かちょっとだけ不安です。今回の道のりはこんな感じです。皆さん知ってる駅名はありますか？私はね、初めて聞く駅名ばかりです。江ノ島は3つの線がつながっていることを今回初めて知りました。小田急、江ノ電と呼ばれる江ノ島電鉄、この湘南モノレール。神奈川県に生まれて神奈川県で育ってもまだまだ知らないことばかりです。そして先頭からの景色はこんな感じ。本当に宙に浮いてるような、というか浮いてるんですけど、この自動車の上を走るってなんだか優雅な気持ちになりますね。大船富士見町の次は湘南町屋。湘南にはまだ一度も行ったことがないので、今年の夏行けたらいいなと思いました。江ノ島に行くのは結構大変な労力を使うかなと思ってたんですけど、このモノレールがあればあっという間にたどり着けそうです。こんな感じでエンタメ要素がある列車だと、列車に乗るのが苦痛にならないし、もうちょっと長く乗っていたいっていう気持ちになれるので、すごくこういうのを考えてもらえてね、作っていただけてありがたいなと思います。湘南町屋、湘南町屋、三菱電機前、お出口は右側です。この駅から乗ってくる人はだいぶ少なそうでした。どんな人が住んでるんだろうって結構よく考えます。休日友人と遊ぶ時も一人で過ごす時も、東京の新宿とか渋谷とか、そういった何でも揃ってる場所に行くことが多いので、デパートとかこう自然が盛りだくさんのところに住んでいる人はどんな生活をしているのかすごく気になります。そして子供の頭上からカメラをズームして失礼します。揺れがすごいのでしっかり捕まりま湘す。南深沢です。このモノレールは登ったり下ったりっていうシーンがね、結構あります。今はまだ穏やかなんですけど、この後から結構ね、登ったり下ったり揺れたり、景色がね変わっていくので、お楽しみください。車掌さんの帽子って透けてるんだっていうのを今回初めて気づきましたあれなんで頭に安定してるんだろう、不思議。さあ、これもう本当にジェットコースターで見たことある景色。結構ここからね揺れが激しくなります。
これ運転するの楽しそうだな。おー、これはすごいカーブ。結構細い道をカーブして、トンネルに入ってきました。ディズニーシーのインディ・ジョーンズ的な感じ？名前合ってるかな。トンネルを抜けると下り坂になっていました。椅子に座ってるとこの坂をこうぐんと下っている感じってあんまり体感感じないんだけど、やっぱり先頭車両にいるとこのジェットコースター風の体感を味わうことができます。すごくね、見てて楽しいです。飽きない。2月ですが、気持ちの良い天気でまた夏に絶対行きたいと思いました。そして海が見えてきました。もう到着です。座って景色を眺めたり、立って正面から見たり、横を眺めたり、本当に大忙しであっという間の14分でした。あっという間に湘南江ノ島駅に着きました。結構ね、前に立ってるとジェットコースター感があって楽しかったです。結構急な坂下ったり急なカーブをねうねうねしたりね、面白みがありました。江ノ島で昼ご飯を食べたいと思います。改札を出たら右の方にテラスエリア、テラス広場、この壮大な景色を眺められるテラスがありました。ぜひね、ここすごく気持ちがいいので行ってみてください。私はね、神奈川県生まれ神奈川県育ちなので、冬の神奈川も江ノ島もいいぞというのを動画でお見せしたいと思います。そして下から見たバージョンも撮影しました。本当に中ぶらりんの電車です。また夏に会おうね。ということで湘南江ノ島駅に到着しました。ゆっくりと歩きながら江ノ島を探索したいと思います。これ有名なやつだ。天弁橋。空と海、めちゃくちゃ綺麗で最高です。すごい。竜宮城をモチーフにしているらしい。警察の人に聞いたら、この地下通路を通ると向こう岸の江ノ島の島に行けるみたいです。私の記憶上、江ノ島の駅周辺や海には入ったことがあるはずなんですが、この向こう岸の島には初めて行きます。街が見えてきました。カモメがすごいぐるぐるぐる。カモメじゃないよ、あれ。餌を狙ってるやつ。ワシ？すっごいでかい。飛行機みたいに見えるぐらいでっかい。街が見えてきた。海が綺麗すぎてもうお腹空いたことなんて忘れていた。街登場。すごい近いけど。調べてみたら
江ノ島や湘南はトンビが多いことで有名みたいです。餌を取られないように気をつけましょう。全然意味わかんない話ずみ。そっか、狙ってんだやっぱり。呼び込み見てあげて、ご飯回ってないからなんか。不思議なデニムまんというものがありました。普通の肉まんの方が売れるのではないかと思いつつ、普通じゃつまらないか。江ノ島神社がありました。とにかくお腹が空いていたので、この江ノ島神社の近くにあった海鮮料理屋さんに入ってみることにしました。店内は広々とした空間で居心地が良さそうです。きっと夏はすごく混んでるんだと思います。お店に入りました。天海さん。しらすは絶対に食べたいと思うんですが、金目鯛が有名みたいですごく悩みます。金目鯛のお刺身、どんな味か想像がつきません。とりあえずビールを注文しました。私クラフトビールそんなに得意じゃないのに、いつもパッケージでついつい選んじゃいます。かわいい。これ朝ごはんだ。空腹の一発目にビールはどうかと思いつつも、夜遅くに食べたり飲んだりする方が太るので、まだマシかなと前向きに考えます。白いお皿がお醤油のお皿です、丸いお皿があれのごまドレッシングなので、よく振ってこちらに入れて海藻や人参つけて食べてみてください。何事も経験ということで、初めて食べる金目鯛のお刺身としらすのセット、サラダもついてくるのが江ノ島流。彩りが美しい、キラキラと輝いていますね。冬の江ノ島も最高ですね。そしてさらに金目鯛のあら汁いただきます。お顔がドンといただきます。うわ、おいしい。おいしい。金目鯛のお刺身は癖がなくて、少し脂の乗った食べやすいお刺身でした。注文する前に店員さんに金目鯛のお刺身ってどんな感じですかって聞いて、すごい店員さんを困らせてしまいました。イクラしらすとも迷ったんですけど、やっぱりイクラはどこでも食べれるので、なかなかね、金目鯛のお刺身って食べる機会ないと思うので、こちらをチョイスしました。大正解でした。生しらすは水揚げされた当日にしか食べることができないほど、鮮度が下がるスピードが速いそうです。すごく貴重なものを食べれていると思うと、なんだか嬉しくなります。しらすはタンパク質やアミノ酸を含んでいるみたいなので、お肌の張りや弾力を
保ってくれる重要な栄養素を担っているそうなので、しっかりといただきたいと思います。なんだろう、これが美味しい。このトゲトゲしたイソギンチャクみたいなサラダがすごく美味しかったです。そしてなぜかご飯とも相性が良かったです。丼系を頼むと上にある具材を先に食べ終えちゃって、ご飯がめちゃめちゃ残るっていう食べ方をよくやっちゃうので、うまい配合で食べれるようになりたいです。すごいどうでもいい話。お腹が空いていたのでビールがあっという間になくなりました。わさびつけてる。本当にただひたすら食べる動画です。見てくれてありがとうございます。食べるのが死ぬほど遅くてなかなか次に進まないです。ゆっくりといただきます。お刺身も周りに乗ってたサラダもすごく美味しくて、めちゃくちゃ満喫できています。腹ごしらえをしたら次に行きたかった場所に向かいます。それでは江ノ島に向かいます。江ノ島じゃない、鎌倉に向かいます。行きは湘南モノレールだったので、江ノ島といったらやっぱり江ノ電に乗って鎌倉に向かいたいと思います。地図を見て初めてこんなにも海沿いを走っている電車なんだと気づきました。次は鎌倉高校前でございます。お出口は左側です。江ノ電は乗っているだけでこんなに最高の景色が見られるなんて、なんだか得した気分です。夏にも来たことがありますが、冬の海もやっぱり最高。前から2つ目の席が空いたので移動していました。こちらからの景色もやっぱりすごい。カメラを構えている人たちがたくさんいますね。七里ヶ浜 EN9。横須賀線ご利用の方はお乗り換えです。お出口は左側です。景色を見ていたらあっという間に鎌倉に到着。とても楽しい時間でした。鎌倉ではスイーツを食べたり、行ってみたかったカフェでコーヒーを飲んだり楽しみました。江ノ島鎌倉は東京からもそんなに遠くないので、ふらっと日帰り旅ができるので、また季節が変わった頃に来たいと思います。
見てくれた感想などコメントいただけたらとっても嬉しいです。ということで、またすぐ更新します。最後まで見てくれてありがとうございました。また見てね。